タウンホールゴロサルボは、スペインカスティーラ・ラマンチャ州、アルバセーテ県のムニシピオ。県とアルバセーテから 36km に位置する。2011年の人口は121人。ゴロサルボの創設について、ローマ時代やゲルマン支配に遡る記録は一切ないが、ゴラサルボという地名は、ゲルマン語の窃盗時、ゴロとラテン語の語尾。 アルボーによって構成されると考えられている。この地で最も歴史ある場所は現在の集落からほど近いところあるゴラサルビロと呼ばれるホラー投げ、そこにはかつての集落があった。ゴロサルボは19世紀まではホルケーラの領域に属しており、1889年から1926年までは自治体フエンテアルビージャに属する集落であった。 1927年に、フエンテアルビージャから分離し、独立した自治体、ゴロサルボとなった。ゴロサルボの経済活動は、肥沃な土地による穀物栽培と、ぶどう栽培である。自治体市長は、カスティーギラマンチャ国民党のホセアン党に置きケイラガルシアで、自治体表議員は、カスティーギラマンチャ国民党、4、カスティーギラマンチャ社会党、1となっている。 ゴロサルボはカサスイバーニエス司法官轄区に属す。ありがとうございます。